こんにちは。建築士の佐藤です。今日は、この間来た台風19号の、被害、そのことについて、お話をしたいと思います。台風19号による被害というのは、多くの被害を見てみると、洪水による川の氾濫とかお水による被害というのが、かなり見受けられました。被害を受けた方には心よりお見舞い申し上げます。二度とやっぱりこういうことが、起こってはいけないと思います。じゃあどうしたらいいのかということを考えてみると、家づくりで防災とか災害を防ぐ方法が何かあるのかということで考えていくと、昔河川っていうのは、決壊とか、洪水として氾濫をするのが前提だったんですね。というのは、河川が氾濫することによってその周りの土地というのが、豊かなものになっていくということも ありました。しかし、近代や、現代になってくると河川の位置が、河川区域ほぼ日本にある川というのは一級河川と呼ばれているものです。で、一級河川には一級河川の河川保全区域というのがあって、河川があって河川プラスアルファのエリアというのは、管理をされています。使い方を管理されています。しかし、今まで、近代や現代以前の河川の状況というのは、雨が多かったら溢れたりとか、河川の土手というのは常に、台風とか雨量の河川の量、雨量の量によって左右をされてきました。しかし、水田や、畑の利用とか雨を吸収する面積というのが、かなり、極端に減ってきているのが、現代の地域の環境です。周りをね、自分たちの住んでいる町の周りを見てもらえばわかると思うのですが、そこでも、舗装されたものとか、道路に溜まった水が側溝に流れて、側溝からストレートに川に流れていくという状況というのは、すごく気がつくと思います。昔は、人が住まないところにも今は、きちっと土手や、河川を改修することによって、土地を効率よく使われたりしています。ギリギリまで、土地を河川に対して使っているということなので、河川の状況に何かがあった時には、それを吸収できる、バッファーゾーンというか中間領域がなくなってしまっているので、いきなり床上浸水であったり洪水であったり被害というのが発生してしまいます。100年に一度の雨だとしても100年に1回なら被害に遭っていいということはないので、100年に一度でも、ギリギリで使うのであれば、環境として安全な、状況にはしておかないといけないことなので、
護岸の整備なり土手の堤防なりをきちっとする必要が出てきます。それは建物を作る上での取り巻く環境のことなので、みんなで協力して作らなくてはいけない、つまり税金で作らなくてはいけない部分なので、その部分として、注意を払う必要が出てきます。それに対して、住宅であるとか個人で使う部分や個人で対応できるものとすると、昔建物を作る時っていうのは敷地に余裕があるので、洪水が多い地域というのは、建物を建てる位置というのは高く作られてたりします。でその高さっていうのがその地域で、どのくらいの洪水の頻度や、災害を受けるというのが、目安となって、決まってきたりしてます。僕も、利根川の近くで育ってきたので、周りの古い農家とかを見てみると、建物の際が土が盛られていて建物が建たれているというエリアも見かけたりします。それを考えると、建物を作るときは、GL グランドレベル、グランドラインの設定というのを決めてから建物を作るのですが、それがそのまま、盛り土というか敷地を上げた場合はプラスアルファされてきます。例えば床上で30センチの浸水があった地域というのであれば、床の高さはだいたい古い建物であれば45センチぐらいなので、45センチプラス30センチ、75センチ、75センチの余裕があれば、床下浸水というのは起こりません。高さの設定っていうのは実は、それだけ、建物の被害を大きなものにするのか小さなものにするのかというのに影響が出てきます。それなので建物を作るとき GL の設定、グランドライン、グランドレベルの設定っていうのをどのくらいにするのかということをちょっと意識して家づくりをすると、リスクの軽減、余裕の軽減、余裕を増やすことができます。バリアフリーという考え方が今は出てきて、段差のない生活というのは、すごく生活しやすいのですが、その代わり道路からのバリアフリー、段差がないということは道路の影響がすぐに受けてしまうということも考えられます。それなので、河川の氾濫の影響のないエリアであれば考える必要はないですし、もし川が近いとか、排水の状況が今はゲリラ豪雨とかがあるので、側溝の排水の状況が悪いエリアというのも必ずあります。それだけ、場所高いところよりは、水は低いところに流れてきます。必ず、地域によって、それは、予測することもできます。ですからそこで、どのくらいの高さを建物を建てる位置にするのかということを少し、考えておいたりとか、もし普通の高さで設計とか計画が進んでいるのであれば、ここはちょっとプラスアルファね、設定を高くしてくださいというお話をすると、安心できると思います。ちょっと話がくどく長くなってしまったんですが、やっぱり被害を受ける方っていうのはなるべく少なくなってもらいたいし、災害で何か生活に不都合があるということにはなるべく避けて、
防げるものなら防ぐ考え方を持っていただければと思います。家づくりの参考になれば幸いです。どうもありがとうございました。